で仏壇が流されるなどした被災者に向けて小型の仏壇を無償で提供するユニークな支援を熊本市の仏壇店が行っています。熊本市西区の仏壇店が提供している仏壇です。避難所で生活する被災者もいることから、高さ30センチ余り、幅と奥行きが20センチほどの小型の仏壇です。店によりますと、これまでに20基が提供され、受け取った人からは先祖の写真を飾り無事に手を合わせることができたなどといった感謝の声が寄せられているということです。店ではすでに提供した仏壇も含め合わせて100基を用意する予定で、被災した仏壇を引き取って供養し適切に廃棄するサービスなども行っているということです。県南の皆様、今非常に大変だと思います。ただですね、お仏壇は心の支えでございますので、そのお仏壇を通じてですね、皆様のお力になりたい、その一心でございます。